ご利用の電車は鳴海、知立方面東岡崎行きです。神宮前、金山です。名古屋駅ニュースカイです。鳴海、全土、知立、新安城。座ります。ご注意ください。まもなく1番線に、まもなく電車が参ります。黄色い線までお下がりください。名古屋、千葉方面の佐賀行き準急です。金山、名古屋、佐高、宇多津井、深町の順に止まり、北口から普通に変わります。神宮前です。お出口は右側です。この先、大阪は常滑、中部国際空港、大和、常滑線、空港線、大和線は降りられましたホーム、3番線でお待ちくださいです。終電まで完璧におめでとう。まもなく4番線に、まもなく電車が参ります。黄色い線までお下がりください。東岡崎方面の豊橋行き、一部特別車の特急です。知立、新安城、東岡崎、ホームに止まります。お待たせをいたしました。特急豊橋行きです。神宮前です。特急で中部国際空港行き、大田川、終わりのロスター、朝倉、新米と横